ございます。浅村桃子です。よろしくお願いします。MV 撮影です。頑張ります。お願いします。ちょっと物上にうろうろしながら歌ってるみたいな、そんな感じ、はい、いいかなと思って。後ろで組んでみてもいいし、ちょっとなんかし歩き回って。そうそうそう。でね、これ以上ね、奥はね、あんまり行かない方がいいかな。多分今の彼女の立ち位置、後で確認できると思います。はい、はい、お願いします。長い時間ですが、お願いいたします。はい、お願いします。そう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 。サビは結構幸せそうな感じ。少しなんか、なんだろうな、そうだね、ちょっと温かい気持ちってのか、これあれあー、これ、これのそこに乗けるように。あー、なるほどなるほど。そういうことか。あとカメラだけ。はいはい。ライトダイコ、お願いします。あ、なるほど、そういうことか。このうげなびしょ、はい、頑張ります。終わりました。また、またお願いします。ということで、このシーンの撮影は以上になるんですけど、この衣装、なんとなんか聞いたところによると、本当に綺麗なんですよ。この回った感じが、あ、舌打つったよな。ちょっともう一回、もう一回回るね。いくよ。ほら、ね、すごい綺麗なんですけど、なんか世界に一点らしくて、ちょっともう着られないのかと思うと寂しいんですけど、なんか紅茶で染めたらしいです。すごい可愛いんですよ。はい、そんな感じでね、髪もちょっとラプンツェルさんみたいな髪にして、はい、すごくね、楽しい撮影でした。まだね、これからなので次に着替えたいと思います。バイバイ。お願いします。お願いします。
肩ズームっていう場合の体の向きはそれぐらい、ただ自由に動いてないと思います。バッ、回りました、よースタート。これ全部で400本あるらしいです。なんかタイトル決まった時点で絶対使うだろうと思って200本用意してたらしいんですけど、直前でまた200本追加したらしいです。そんな感じ、はい、そこで子供っぽいことやっても大丈夫なように今までのものがあるから、うん、ここはだから相手分かりやすくその都度こういう動きにしましょうねって言いながら聞いてください。はい、はい、
参りました。また。よー、スタート。はい、カットです。もう一度わかりました。本番よースタート。はい、カット、ありがとうございます。まあ、こういうことになる。へえ、面白い、うん。これがだからこの部屋の上にある本ですよっていう体で書いていくんで、まあ多分良いと思います。すごい、こんなできるんです ね。じゃあ行ってみましょう。はい、いいです。本番、まなさん、まなさん、朝倉さん、よーいスタート。ちょっと周りを見回しましょうかね。そうそうそう、鳥とか飛んでいきます。うん、はいはいはい。鹿を発見。あれ、何してるかな。あれ、行っちゃった。前へ出ます。はい、カット、 OK。 カット2とカット9と、こっち向くときは花畑になったことに対してわーってなる。はい、よろしければ。はい、じゃあ行きまーす。お待ちください。本番、よー、スタート。はい、カット、カットです。 OK です。ありがとうございます。いただきました。では本番で行かせてください。本番です。本番、どう。ありがとうございます。はい、じゃあいきます。本番、よー、音。オッケー。
本日の撮影終了になります。ありがとうございました。ありがとうございました。すごい優秀1時間半前です。はい、ということで今日の撮影終了です。いや、今回オールスタジオで、撮って、私意外とロケとかたくさん行かせていただく機会が多いので、それもすごい新鮮だったっていうのもありますし、この見てください、多分皆さんが見てる頃はきっと素敵なね絵本の中の世界になってると思うんですけど、グリーンバックで、撮ったのでかなりちょっとどうなってるかが今は分からなくて、でもね、きっと素敵なものになってると思います。はい、いやですしね、ちゃんとねタイトルのアガパンサスのお花を使っての撮影だったりとか、本当に、素敵な映像になっていると思いますので、ちょっと私もね楽しみにしていたいと思います。とにかく終わったのでいっぱい寝るぞ。さよなら。